私の腕では子供に対してこんな高度な手術は行えません。この病院には小児科がなく、腕のある小児外科の医師もいないのです。急いで別の受け入れ先を探さないと。ここはとある病院。小学校の清掃員として働く俺は、ある子供の緊急搬送に付き合っていた。しかしこの子に高度な手術が必要となること。しかもこの病院の小児科は数年前に廃止になってしまったということが判明した。でしたら、なぜその子の搬送を受け入れたんですか？もう5年生で体格もいいと聞いていて、それに近隣の小児科病棟は満床だと救急隊員から聞いていたんです。できれば対応して助かってほしい一心で受けたものの、まさかこんな重い症例だとは思いませんでした。このままではこの子が助からない。医師の言葉を聞いた俺は、いても立ってもいられなくなり、医師にある提案をするのだった。俺は河内真奈と、40歳独身、小学校で用務員をしている。主な仕事は校舎や校庭の清掃や壊れた遊具や備品を直すこと。この仕事をしている理由は、そばで子供の笑顔を見ることができるからで、それが何よりも幸せだからだ。そのため、仕事のペースは落とさないようにしながら、子供たちと積極的にコミュニケーションをとっている。例えば一緒にできる花植えや落ち葉掃きなどだ。時には一緒に遊ぶことさえある。もちろん校長先生の許可は取ってある。なので登下校時や休み時間など、子供たちの方から、河内さん、今何してるの？なんてたわいもない話でよく話しかけてくれる。どうやら子供たちには好かれてもらえているようで安心している。そして担任の先生方からも、いつも子供たちと触れ合ってくれてありがとうございます。などとお礼を言われる。子供たちの笑顔を見ることができて、お礼を言いたいのは俺の方なのに、先生方は本当に優しい。その中で、足立穂波先生という5年担任の若くて美人な先生と特に話をする機会が多い。そのわけは、先生のクラスの伊藤雄大くんがなぜか俺にとても懐いてくれているからだ。雄大くんはいつもニコニコしていて人懐っこくてとても笑顔の可愛い男の子。河内さん、花の水やりに来たよ。ああ、雄大くん来たか。よし、じゃあじょうろ用意しようか。うん。こんなやりとりがとても懐かしい感じがする。俺も特に可愛がっていると思う。実は以前に一度、雄大くんがとても具合が悪そうにしているのを発見し、その対応をしたことがある。その様子を見て、重そうな持病があると感じ、足立先生が知らなかったらまずいと思ったので、雄大くんの様子から、この様子がどんな病気から来る症状、その時の対応の仕方を話したところ、当然だけど、足立先生に驚かれた。私、雄大くんの持病のこと、河内さんにお知らせしましたっけ？個人情報なので当然なのだが、雄大くんの持病を俺に知らせるわけはなく、内心しまったと慌ててしまい、実は医療系の小説や漫画が好きでたくさん読んでいる中に、この症例が載っていたんですよ。そうなんですか。なんだか意外な趣味ですね。とごまかしたところ、うまくごまかされてくれたと思う。そうなんですよ。今いろいろな科が舞台になっているものが多いので、ついつい読み進めてしまいますね。それにしても意外ってなんだろう。ある日の休み時間のこと、俺が廊下の掃除をしていると、教室から雄大くんが見えた。友達と一緒にヒーローごっこをしている。かわいいな。和やかな気分で教室を後にしようとしたとき、バタン！机に何かを強く叩きつけたような音。直後、雄大？雄大くん？今なんて？俺は慌てて教室に入る。
見ると教室の真ん中で雄大君がうつ伏せに倒れている。他の子供たちが雄大君を取り囲んでいる。ちょっとみんな雄大君から離れて。俺は子供たちの隙間から雄大君に駆け寄る。顔色がおかしい。前回の時よりもひどいかもしれない。これは一刻を争う事態だ。子供たちも急な雄大君の変化に驚いてそばに寄り、それぞれ声をかけている。雄大君、どうしたの？みんな、雄大君に触らないで。俺の鋭い静止の声に驚いてはいたが、うなずいて従ってくれた。先週、救急救命の授業を受けたと言っていたので、それを思い出したのだろう。雄大君と俺を中心にして輪になって止まっている。雄大君、雄大君。名前を呼びながら軽く肩を叩く。何の反応もない。意識はないようだが呼吸はしている。みんな、お願いがあるんだ。手分けして、足立先生と保健の先生、それと校長先生を呼んできてくれる？緊急事態だ。わかった。河内さん、雄大君のことはお願いね。僕ら、足立先生。私は保健室行くね。私たちは校長先生のところに行く。しっかりした子供たちだ。足立先生たちの指導がいいんだな。みんな優しい。そして物おじもせず、手際もチームワークもいい。気道の確保をして脈を測る。癖って怖いな。すぐに先生方と呼びに行った子供たちが駆けつけてきてくれ、簡単に雄大君の倒れた状況を説明する。結果、救急車を呼ぶことになり、足立先生は雄大君のご家族に連絡を入れた。そして状況的に救急車に同乗するのは、その場にいた大人で詳しい証言ができる俺になった。俺は用務員なので、どのクラス担当でもなく、特に雄大君のクラスの他の子への対応をするにしても適切だと思う。足立先生は自分のクラスの子供たちに説明をして、代理の先生に入ってもらい、後から車で病院へ来る。保健の先生は救急車の要請をする。校長先生は全校放送で、救急車が来るが事件ではないので落ち着いて残りの授業を受けるように話をする。あっという間に分担ができた。俺は先生方を呼んでくれた子供たちに声をかけた。ありがとう。みんな優しいし頼もしかった。とっても助かったよ。とお礼を言う。3人の先生方も大きくうなずき、足立先生は泣きそうなくらいだった。子供たちは嬉しそうな反面、心配そうだった。雄大君のことはこれからなのだから。雄大君はお医者様に見てもらうからみんなで待っていましょうね。ここは河内さんに任せて、とりあえず教室に戻りましょう。はい、河内さん、雄大君のこと本当にお願いね。そして子供たちは教室へ戻り、先生方はそれぞれのやるべきことをした。本当に素晴らしい連携プレーだと思う。まもなく救急車が到着し、雄大君はストレッチャーに乗せられて車内に向かい、俺も一緒に乗り込む。救急隊員が搬送先探しに少し手間取っていたようだったが、どうにか無事に決まったようだった。そしてサイレンを鳴らしながら、救急車は目的の病院へ到着した。俺の説明と病院での検査の結果、なんと即手術が必要なことが判明した。ただしこの病院では子供には行えない手術だということまでも。なんで子供を受け入れたのに手術ができないんですか？思わず医師に食ってかかってしまった。手術室はありそうな規模だし、なんせ搬送を受け入れている。まさか搬送先を探すのに手間取っていた理由って、まさか小児科の設置がない病院ですか？そのまさかなんだよ。小児科医のなり手がいなくなってしまってね、閉鎖したんだ。でしたら、なぜその子の搬送を受け入れたんですか？もう5年生で体格もいいと聞いたのと、近隣の小児科病棟は満床だったと救急隊員から聞いたんだよ。できれば対応して助かってほしい一心で受けたものの、まさかこんな重い症例だとは思わなくて、私としても医師として助けたいのは当然だ。でも今回は悔しいが、聞きたくない嫌なセリフを聞いてしまった。ここの外科医では執刀できないのですか？
今回の手術自体の難易度が高すぎるんだ。まして子供の執刀経験が未経験で、それだけでかなり危険度が高くなってしまう。確かに子供と大人では難易度が違う。体が小さいこともあるが、未熟な期間も多い。経験を踏まないと確かに危険だ。医師との話の合間に、足立先生と雄大君のご両親が病院に到着していた。特にご両親は愕然としていた。それはそうだ。搬送されたと思ったら、即手術が必要と言われ、それなのに手術ができないなんて。足立先生も顔が青ざめている。俺は決意した。気持ちが揺るがないよう、両手を握りしめる。医師と向き合っていたが、さらに前へ一歩詰める。なんだい急に。何を言われてもやれない。できっこない手術なんだよ。残念ながら。頑張れ。俺、雄大君のためだ。俺が執刀します。雄大君の手術を執刀します。だから、俺に雄大君の手術をさせてください。手術ってお医者様のお仕事なのでは？みんな足立先生と同じように混乱している。まあ無理はない。今は小学校の一用務員だから。そしておもむろにスマホを取り出す。我ながら未練がましいなぁと思っていた。なんとなく持っていたデータがこんな形で役立つとは。俺の持っているデータとは、医師免許証のデータやその他必要事項、スマホに入れているデータ画像を医師に見せる。医師免許証？本当にお医者様なの？医師は本物か確認するためじっと見ていた。原本は持ち歩けないサイズなのでデータ化してスマホなどで身につけることが主流なのだ。カード型も出てはいるが、医師に戻るつもりはなかったので申請はしていない。その他の事項もチェックしていた医師がつぶやく。本物としか思えない。書類もしっかり揃っている。もしやこの場で言うということは小児外科医なのか？そうです。なので雄大君の手術をやらせてほしいのです。パート扱いにでもすれば問題なくなるはずです。多分ですが。よし、そうとなれば院長に確認してくる。少し待っていてほしい。医師は小走りで院長室があるのであろう方向へ慌てて向かっていった。すぐに医師が院長と思われる人物と連れ立って戻ってきた。なんだか見覚えがあるような。なんだ、誰かと思えば河内くんじゃないか。俺の名前を知っている？ああ、インターンでお世話になった先生だ。しかも外科医のプロフェッショナルとして有名な。インターンではお世話になりました。河内です。突然君が医師を辞めたと噂で聞いていたから心配していたんだよ。もちろん息子もね。そうだった。息子さんとは勤めていた病院で一緒に仕事をしていたのだった。もちろん同じ外科医として腕を競い合うように切磋琢磨し、いい仲間でライバルだった。院長先生、ご存知の医師の方なのですか？知っているも何も、小児外科医の天才といえば河内さんと言われるくらい腕のある医師だよ。ねえ河内さん。少し茶目っ気のある表情で俺の評判を周りに知らせる。そんなに腕を買ってもらっていたなんて、我ながら照れてしまう。ただもうそんな評価される腕ではないと思うのだが。河内くん、君ならこの症例は大丈夫だと思う。事務手続きなど細かいことは気にするな。こちらで全てやっておく。だから全力で手術に対して取り組んでほしい。必要なものはこの医師に言いなさい。必ず揃えさせるから。お任せください。これでお子さんが助かるのであれば、慣れない環境だと思いますので何でも言ってください。全力でフォローします。こちらこそかなり無理を言っていると思います。ご協力よろしくお願いします。私たちからもどうぞ息子のことをお願いします。私からも、それにクラスメートの気持ちの分まで背負わせてしまいますが、代表して雄大君のことお願いします。ご両親に現在の状態と手術の内容を説明し、同意書に署名してもらう。足立先生も真剣に一緒になって聞いていた。俺は医師に必要な人や物の準備をしてもらい、
その間に検査結果を受け取り確認する。やはり難しい手術だ。久しぶりの手術着に着替え手術室に入る。手伝ってもらう医師や看護師たちに症例と手術の手順を説明する。事前に俺のことを話してくれていたようで、やりとりが驚くほどスムーズだ。これなら手術もスムーズに進むに違いない。子供の体でもあるし、時間が勝負の手術だ。さあ、頑張るぞ俺。あの時の二の舞にはならないように。ご両親や足立先生、子供たちの気持ちを裏切らないように。そして、あの子のような子を再び出さないために。それでは、オペを開始します。手術は久しぶりだが、体はしっかり手順を覚えていた。雄大君の年齢があの子と同じため、時々あの言葉が頭をよぎる。その度に手が止まりそうになるが、それでも逆に徐々に俺の気持ちを奮い立たせていることに気がついた。初めのうちはマイナスの思い出しかなかったのに、これなら以前のペースで手術ができるかもしれない。周りのスタッフは俺の医師としての様々な手際の良さに驚いていた。本当に久しぶりの手術なの？院長先生のおっしゃる通り素晴らしい技術だ。医師に戻らないなんてもったいなさすぎる。初めての場所かつチームなのに指示が的確だから動きやすい。雄大君の手術は初めて組むグループとは思えないくらいのチームワークとなった。俺の指示がスムーズに通るためか、思った以上に手早く進んでいく。なんと予定時間最速の2時間で終了した。雄大君の手術は無事に成功した。俺は久しぶりの大手術をしたこと、成功して雄大君の命が助かったことに安堵を覚えた。スタッフたちはなぜか全員で拍手をしてくれた。いつの間にか院長までもが手術室にいた。やはり君の腕はすごいな。あとはこちらでやりますので、河内さんはゆっくり休んでください。お疲れ様でした。ありがとう。ではお言葉に甘えさせていただきます。こちらこそ無茶を言ったのにありがとうございました。こちらこそ大切な命が助かってよかったよ。ありがとう。ゆっくりしろとは言われたものの、やはり待っているご両親や足立先生と話さないと落ち着かない。とはいえ術後の説明はここの病院の担当だ。とりあえず手術者の家族用待合室に行くと説明を受けている最中だった。俺が入ってきたことに気がつき、雄大君のご両親からは深々とお辞儀をされながらお礼の言葉を受けた。足立先生はもうボロボロと大泣きしながら勢いよくしがみつかれてお礼を言われるくらいだった。俺は慌てて距離は取ってもらい、足立先生も慌てていた。落ち着いてもらえるよう話をするために別室を借りた。今日は本当にありがとうございました。そして手術お疲れ様でした。そう言って温かい缶コーヒーを渡してくれた。いつの間に購入したのだろうか。でもその心遣いが少しくすぐったい。ありがとうございます。久しぶりの手術だったのでさすがに疲れました。でも手術は成功です。素直に缶コーヒーを受け取り、開封して飲んだ。仕事の後の一杯は身にしみる。お疲れでしょうし、河内さんがお嫌なら答えなくてもいいのですが、まだ涙で目が赤い足立先生から、やはりという質問が始まろうとしている。それは当然だろう。誰が聞いても不思議な状況だからだ。そして俺は足立先生に自分の状況を聞いてほしくなった。何でも答えますよ。足立先生は少し安心した表情になり話し始めた。なぜ腕がいいと院長先生まで認めているお医者様のお仕事を辞めて用務員になったのですか？一度雄大君の持病の話をされた時にびっくりしましたが、お医者様なら納得です。俺はかつて院長先生の下で研鑽をし、その後は息子さんと共に働いていました。そこでは小児外科として子供たちの手術をたくさん執刀してきました。院長先生の言う通り、周囲には手術の腕が天才と思われていました。
足立先生は静かに相槌を打ち、真剣に話を聞いてくれる。医師になったきっかけは、俺が小さい頃、病気で弟を亡くしたことからです。弟さんを？父母も当然、まだ幼い弟を亡くしたことを痛く悲しんでいる姿が未だに心に残っています。発覚してからずっと病院で過ごすくらいの病気で手術が必要だったのですが、その手術では助かることができず、担当医師も手を尽くしましたがと悔しそうにしていたのも覚えています。足立先生は絶句していた。そんな河内さんのご家族になんて悲しい過去が。足立先生の目にまた涙がにじんできている。なので進路を考えたときにいろいろと考えましたが、俺には医師ほどの社会的使命があるものが見つけられなかった。進路を決めたときには猛勉強を始めました。そして父母は俺の進路希望理由を聞き、驚きながらも精神的にも金銭面でもかなりかかるのに応援してくれたんです。素敵なご両親ですね。本当に感謝してもしきれないです。俺の弟や家族への思いも分かっていたのかもしれませんし、そうですね。無事に現役で医学部に合格し、医師試験にも合格。そして院長先生や主に小児外科の権威の先生方の下で研鑽を積み、国内だけでなく海外の小児外科の論文もたくさん読みました。知識の吸収も欠かさずに多くの子どもたちの命を救ってきました。夢が叶ってたくさんの子どもたちの命を救えたのですよね。でもなぜ辞めてしまったのですか？しかも再就職先が非常勤の用務員とはもったいないです。足立先生が言うのはもっともだ。聞けばみんな同じ思いになるだろう。でも俺はくじけてしまったんだ。辞めてしまった理由があるんです。それはある男の子を担当したことが原因です。聞いても大丈夫なことですか？足立先生は基本的に相手の心情を大切にしてくれる。俺は構わないという意味でコクンとうなずいた。少し前、桜井夏樹くんという雄大くんと同じ年でそっくりな人懐っこい男の子の担当をしていました。彼は少し弟にも似ていました。難病ではありましたが、適切な治療の甲斐もあり、順調に元気になっていきました。なので俺は自信たっぷりに、絶対に病気を治すからな、と言ってしまいました。足立先生の喉がごくりと鳴る。そんなある日、夏樹くんの容体が急変し、意識不明の状態になりました。すぐに手術をし、高度な治療も施しました。治療は落ち着いたものの、まだ意識は戻らなかったのです。そして俺がそばにいたとき、本当に一瞬だけ夏樹くんが意識を取り戻したのです。戻ったんですか？そこで夏樹くんから、治すって言ったじゃん、嘘つきと痛烈な一言を浴びました。そして再び意識を失い、夏樹くんはそのまま帰らぬ人となりました。足立先生はまたもや言葉を失い、涙目になる。希望があったからこそ自分で治すと宣言したのに助けられなかったことがショックで、小児外科医としての自分の腕に自信をなくしてしまったんです。なのでそのまま病院を辞めてしまったんです。足立先生はボロボロと泣いてしまった。俺の話を聞いてもらっているのに申し訳ない。河内さん、ただでさえ生死を取り扱うお仕事なのにとてもお辛かったでしょうね。足立先生はどうにか涙を止めて優しい声で慰めてくれた。まあさすがに無職ではいられないし、何もしないといろいろと思い出してしまうので、医療関係以外の仕事を探しました。そこで小学校の用務員の求人を見つけ、今の小学校に勤務しています。小学校なら健康な子どもたちの笑顔を見たり、俺が何かをして笑顔にできるかなと思ったので、なので校長先生に子供と触れ合っていいかとお願いをして許可をもらいました。それで子供たちとたくさん触れ合っていたのですね。そんなに深い意味があるなんて気がつきませんでした。本当の理由を言えるわけはないし、しょうがないと思う。校長先生だけは履歴書を見ているので経歴を知っており、
軽く経緯を話したので、子供たちとの触れ合いを快く許可してくれたのだ。河内さんが勤務を始めてから積極的に子供たちと触れ合ってくれるので、子供たちはとても喜んでいました。私たち職員も子供たちと触れ合いながら見守っていただいていたので助かっていました。まして今回の雄大君のこともすぐに対処できました。そんなに褒めてもらえると照れます。それに、夏希くんを助けられなくて、河内さんは後悔しているかもしれないけれど、多分、いや絶対にありがとうって思っていると思いますよ。俺は足立先生のはっきりと言い切った言葉に心を打たれて、不覚にも泣いてしまった。そんな俺の背中を足立先生は優しく撫で続けてくれた。数日後、雄大君は無事に目を覚まし、リハビリをしながら回復していった。本当によかった。その話を聞いたクラスメイトもすぐに俺に報告に来るくらい大喜びだった。そして雄大君が外出できるようになった頃、報告と顔見せに小学校へ来てくれた。まだ体調が万全ではない中、わざわざ家族で俺を探してきてくれて、治してくれてありがとうと言いに来てくれたのだ。俺は涙目になりながら、元気になって嬉しいよと答えた。足立先生と雄大君、二人の言葉が何よりも嬉しかった。おかげでまた医師に戻り、治してくれてありがとうの言葉がまたたくさん聞けるようになりたいと思えるようになった。用務員は1年契約だったため、期限まで働き、その後に医師として病院に勤務することにした。せっかくの縁なので、雄大君を手術した病院に打診したところ、俺が小児科医のため、小児科も復活できるということもあり、快諾してくれた。いくら周囲から天才外科医と呼ばれても、日々の研鑽を怠らず、新しい情報を仕入れながら、子供たちの治療に当たっている。足立先生とは用務員を退職した後でも時々連絡があり、雄大君をはじめ、進級した子供たちの様子を報告してくれる。俺はこれからも子供たちの笑顔を見るために常に前を向き、奮闘していきたい。ご視聴ありがとうございました。下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録をお願いいたします。グッドボタンや動画の感想コメントもお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。